こんにちこんにちは。は。デモホ夫婦です。今回は夏の暑さ対策についてです。このエブリィは天井と床と壁に断熱材を入れて暑さ対策をしてるんですけど、それでも車内は全然暑くなってもう結構暑いよね。暑いね。それで僕たちも夏に向けていろいろ暑さ対策をしてるんですけど、今回はそれを8つかな、まとめて紹介したいと思います。はい、早速ですが1つ目はサイドの網戸です。両サイドの窓に固定の網戸をつけているので、窓を開けていても虫が入ってこずに空気の入れ替えをすることができます。この網戸の取り付け方は窓のフレームにはめるようになっていて、取り付けは簡単です。実際窓を開けていても全然動くことがないので、運転中も安心です。はい、2つ目は換気扇です。網戸を生かして先日換気扇を取り付けました。この換気扇があるだけで料理をしていても車内の熱気を逃がしてくれます。これはだいぶ違うよね。ね、作って分かったけどこれはマストだと思う。この換気扇の詳細については作成時の動画と効果を検証している動画が別であるので、ぜひご覧ください。はい、3つ目はサイドドア全体を網戸にできるようにしています。窓だけじゃ足りない時にはここを網戸にしてドアを開けて過ごしています。やっぱり窓を開けるよりも開放されるのでより涼しく感じます。これが普段どうなっているかというと、上にまとまっていて、使う時にはこのサイドのチャックを閉めて網戸にします。はい、対策4つ目はまだサイドドアになるんですけど、実はカーテンを二重にしています。この可愛いカーテンだけじゃなくて、ドアにもう一つカーテンを取り付けていて、これが遮光性が高いものになっているので、あるのとないのじゃ全然日の入り方が変わってきます。このカーテンはレールをシールで窓の上下に取り付けていて、スライドできるようになっているので、必要のない時はもうサイドにまとめています。ちなみに後ろのカーテンはブラインドにしていて、前は後ろにもレールのカーテンを取り付けていたんですけど、いろいろあってドアが変わったので今は何もない状態なんですけど、マグネット式のカーテンが販売されているみたいなので、それを今検討中です。そして5つ目はリアドアを開けることなんですけど、また虫対策として網戸を使います。これはめちゃくちゃおすすめです。これはマグネットでつけるタイプの網戸になっていて、すごく簡単に取り付けができます。前の動画で使い方は紹介しているので、またご覧ください。やっぱりリアドアを開けるのが一番風が入ってきて涼しいと思っています。ちなみにこの器具を使えばリアドアを開けたまま固定ができます。はい、そして6つ目はフロント窓にサンシェードをつけることです。何もしていないと窓からの熱気がやっぱりすごいので、ちゃんとつけるようにしています。フロントはダルトンのサンシェードをつけていて、運転席と助手席の窓にはダイソー購入品で自作したサンシェードをつけています。これが意外といいんだよね。ほんと熱気がこれだけでだいぶ変わった気がします。はい、7つ目は扇風機をつけることです。はい、もう機械に頼ります。はい扇風機は普段2つ持っていて、1つはクリック式のもので、こういう棚とかに取り付けて使っています。ちなみにこの扇風機はこんな感じで首が回る仕様になっています。はい、もう1つは床置きと吊り下げができる扇風機なんですけど、こんな感じでテーブルに置くことができるので、日中車内で過ごす時に主に使っています。吊り下げるときはこんな感じで S 字フックとかを使って天井にぶら下げています。扇風機が2つあると車内で過ごすときもそれぞれ片方ずつ使えるので喧嘩が起きないです。はい、はい、いろいろアイテムと対策を紹介してきたんですけど、一番は避暑地に行くことだと思います。去年、一昨年と遠征キャンプで山梨とか静岡とかに行ったんですけど、
やっぱり標高が高いところは涼しくて全然違ったよね。5度ぐらい違ったかな。うん標高が高いところの車中泊は快適すぎたので、日本一周中も夏とか暑い時はなるべく避暑地の方に行きたいと思っています。以上、群馬穂の暑さ対策でした。はい、今回もご視聴ありがとうございました。この動画が良かったら高評価、チャンネル登録のほどよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。